土砂降り強風、大阪万博に行ってみた。現場おるでやべえわこれを。なんか普通のスーパーみたいな値段の張り方やな。ちなわいは上下完全防護や。作業員さんかな。ヘルメット草。テーマパークに行く心構えじゃないんだよな。陸路おじさんで一服するで。全部新大阪駅と難波で買えるやつじゃん。全部空港で揃えたぜ。あの岩のやつの下行って雨宿りしろよ。オケウ、防水効果、ゼロ。今から2億円トイレ行くで。2億円トイレ。暗すぎやろ。照明ないのはなんで？電球中抜きされたか。なんかあったんか完全封鎖してる。普通に工事足場あって草。すごく夜景綺麗この半年逃したら一生で二度と見れない光景。